ですか、ハゲルさん。なんだか魂が抜けちゃったみたいになってますよ。姫嬢ちゃん、確かに精魂尽き果てたって感じだぜ。けどよ、やり遂げたって気分でもあるんだ。長いこと武器作って生きてきたが、こんなとてつもない技物を撃てる日が来るとは思ってもみなかったぜ。この台の上にある剣のことですか？変わった形ですね。ちょっと抜いてみても。おっと、姫嬢ちゃんなんかが抜いちまったら、それこそこの剣に魂抜かれちまうかもな。そんな大げさな。誰のための剣なんです、これ。ジオ陛下、いや、もう王様じゃねえのか。ジオさんか。なんか妙な気分だな。とにかくあの人の剣だよ。ジオ王子様の一体どんな剣なんですか？どんなって、それが俺にもよくわからねえんだ。ジオさん、ふらっとここに来てよ。一冊の古い本を俺に見せて言うんだよ。お前にこれが打てるかってな。俺も武器職人の端くれよ。打てるかって聞かれりゃ、答えは打てますしかねえわな。で、打ち始めたのはいいものの、今までの仕事と全然違うんだよな。土を振るたびに、まるで俺自身の命をこいつに吸われてるみてえな。そ、命を吸われるって、そんな話今まで聞いたこともないです。本にはグラムって文字だか記号だかわからねえもんが書いてあったが、多分こいつの名前だろうよ。他には何にもわからねえが、ただ間違いなく言えることは、そいつで切れねえものは何一つねえってことだ。けどおそらくそいつを使いこなすには、並大抵の精神力じゃ追いつかねえ、そうも思えるんだ。ハゲルさんがそこまで言うなんて、これってそんなにすごい武器なんですか？そいつはわからねえ。こいつだけが特別なだけかもしれねえが、とにかくジオさんには打てたと伝えてくんな。それと悪いな、姫嬢ちゃん、少し休ませてくれや。わかりました。おじさまには私から必ず伝えます。ああ、頼むわ。